はい、ということで、はい、今のちょっとこうラフな感じでちょっと撮影していて、亀野さんと自分たちの方でツイッターの方で亀野選手の質問コーナーということで、僕たちのチャンネルの方で僕をだべりながら感じで、そうですね、はい、ちなみに今 YOSHIKI 走らせてるんで、もうちょっとで飲み物持って帰ってきます。はい、そんぐらいちょっと今日ラフな感じで聞いていきたいなと思いがありまして、まあ、できるだけ多くの質問に答えていきたいと思うんですけれども、簡潔に、あ、もうパッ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 と、はい、一つ2時間ぐらいで言っていただければ。 OK です。すいません、ボケないと僕死ぬ、そういう人種なんですよ。突っ込んだらよかった。最初言っちゃっていいですか。渡辺俊織さん、渡辺俊織さん、どういうこと。渡辺俊織さんです。おばあちゃんは一回テレビ出たときに、あ、出られたことあるんですか。一回大地頑張れ、あ、ね、ごめん、大地すごい大地頑張れって言ったときに、はい、その結構素なんですけど、はい、わーってその応援して、僕の姿を応援して、はいはい、結構まあ見てる人はそれがすごいってなったんですけど、へー、身内側がそやりすぎじゃないかっていうので身内側の僕の親とかがもうダメ、オファーはすごいですよ、僕とおばあちゃんでみたいな。あ、僕のおばあちゃん結構有名で。あ、そうなんですよ。なるほどなるほど、じゃあいい質問です。はいはいはい、神田選手が DKD プロジェクトを知ったきっかけが気になります。わー、あー、僕、じゃあ僕立っていいですか。はい、宗師さん、あー、宗師さんコラボ、そうだ、一番最初でも、なんだろうな、多分でも宗師さんですよね、きっとのは見たと思います。はい、じゃあ宗師、感謝しないですよ、本当ですよ、本当ですよ。僕らのなんか動画で印象に残ってるやつとかありますか。お、いや、残ってるのは、何かあります。宗師さんが100メートル対決をされてた。あー、やっぱ宗師さんが言ってて、この間吉木さんがマラソン、おい、このマラソン挑戦はめちゃめちゃ感動しました。僕普通に見ながら涙ちょっと流しました。いや、めっちゃ嬉しい。これ本当、本当ですか。しかも、やっぱ主演に言ってないんだけど、神野くんからわざわざメッセージいただいた。それやばっ、すぐ送りました、感動しました。でその本気のやっぱり僕もマラソンやってるからこそ、はい、あの最後のもうどうしようもならないあの感じが全面に出てて、まあ、やっぱ僕も分かるんで。なるほど。でその YouTube のでやっぱあれだけ本気になれるっていうのはめちゃめちゃ感動しました、ね。めっちゃよかったじゃん、頑張ってよかったね。まあちょっとね、本当に。じゃあ次僕行きますよ。これバカじゃないの、これバカじゃないの、これ神野大地選手 VS 吉田武田さんガチンコ 1000m 対決、俺ら負けるわけないじゃん。っていうのは、そんなこと言いたいんじゃなくて、マイルの勝負をしたいので、はいはいはい、この別の神野さんのチャンネルで僕と吉木さんと神野さんとあとマネージャーのせいやさんの4人で、マイルの勝負して、あの各々のいいところが出たと思います。はい、各々のいいところ出たと思います。ガチバトルですか。ガチバトルだったんで、はい、あれはあれで良かったんじゃないか、良かったと思うので、ぜひリンクの方に、概要欄にあるので、そちらから見ていただきたいなと思います。どうでしたか、ぶっちゃけその感想。多分もう出終わって最後のバトルみたいな感じで俺が上がってると思うので、でもなんかもう緊張感すごかったじゃないですか。ところがと、みんな多分口めっちゃ可愛いんでみんななんかちょっとアップもそれなりにしてみたいな感じ でまあ1600、まあ、マイルでどうなるかっていうの正直分かんなかった。確かに。かったからこそ、まあああいう結果になったと思うんですよ。なるほど。ガチだからこそ。なんでも僕あの NG ないんで大丈夫です。 NG ない。はい、NG なしです。 NG なしだって。はい、マジで。童貞いつ童貞卒業いつで、僕から言っていい？俺ピーレル、ピーレル、俺から言っていい？うん、俺高2、高2の夏。俺はね、高1の春。結構近いね。お、なんか、お前なんか小6ぐらいでもう。いや、それはね、兄貴兄貴は小5結構リアルですけど。これ、はい、でも、その、あれ、最初ピー入れてほしいっす。あ、オッケー2年生。あおー、意外すぎる。意外すぎるね。まあこれ面白いですね。これ面白い。これ想像力みんな働かれる。そう、はい、じゃあちょっと真面目なやつ。はい、MGC で着用していたサングラス教えてほしいです。あ、でもオークリーですよ、僕は。サングラスはオークリーで、オークリータイトなやつ。もう僕は知ってますね、いつも。はい、やっぱみんな、皆さんオークリーですかね、選手の。オークリーが、ね、なんだかんだで一番かっこいいですよ。今のところオークリーが一強だよね。一強ですね。って言った後に俺
で行った後に僕らが使ってるサングラス教えてくださいって書いてあったんだけど、オークリーが一挙って行った後に俺たち話せんのそれでも聞きたいですね。まだ動画で紹介してないですけどね、はい、ちょっと動画で紹介する予定とか紹介するやつがあるんですけど、はい、2つある。ウナエアフリーって、エアフライ、エアフライ、なんかここがついてないやつ。へえー、その2つをちょっとこれから紹介する予定です。あの俺がフルマラソンの時につけてたんですよ。ああ分かりづら、そこは見てなかった。何見てたんでしょ、走りだったの。出てた、バレてた。あ、そうなんだ。そう、汗じゃないって分かったみたい。なんかね、マジでね、マジで本当にどうしていいか分かんないし、不甲斐ないしね。サングラスで隠しきれてなかったよって。よいしょ。次、その、多分またやるじゃないですか。やります。その時に一緒にやりたいです。あ、で、僕も引っ張ります。えぇ、ー、やばいやばい。僕も引っ張ります。それをやんなきゃ。別に 42.195 引っ張りますし、まあ、はい、つそれで言ったら、はい、マジか。もう全然キロ4とかだったら別にこれなんか神回がここでまた誕生するきっかけになりそうですね。マジで、すげえ。やりましょう、やりましょう。いや、本当ありがとうございます。じゃあ次行きます。あ、なんか結構しょうもない質問なの。あ、もちろんもちろん、はい、お互い逆の挨拶で。お、今俺も同じもの見てた。あ、本当に。急ちょっとカメラ送る。ダッシュで行こうですよね。ダッシュで行こうって、なんかポーズありないですよね。僕はなんか最近なんかピストル撃ってる感じでこうやってます。いきます、いきます。はい、ダッシュで行こうぜ。あ、かっこいい、かっこいい。ダッシュで行こうぜ、どうも神野でございますって言ってもらって、はい、ダッシュで行こうぜ、どうも神野大地です。よいしょ。なんかもういいんじゃない、なんかチャムゲーとこ、チャムゲー欲しいですね。待って、あのトーン、トーン、トーン、トーンじゃない、あのリズム忘れちゃった。僕は、僕はいつもチャムゲー YouTube なんですよ。大作さんは、聞いた時は、チャムゲー YouTube を言ってました。癖が、癖が。でも、その、チャムゲー YouTube っていうワードさえあれば、あれば大丈夫です。あ、なるほど、はい、じゃあ俺のチャムゲー YouTube からやっていい、チャムゲーボン、脇毛 YouTube。 じゃあ次行きますか。神野選手、はい、ケニアで一人だけ連れていけるとしたら武田さんの用意してどっち連れてきてですか。これドキドキ。リアルでいいですか。で、だってリアルってなんかもう俺負けたわ。リアルでいいですか。リアル、せーの、よしきさん。いやー、いや、わかるやろ。それはわかる。いや、これいい声、理由あって。あ、理由が、理由あるんですよ。僕、よしきさんの顔がめっちゃタイプです。あそっち説そっち説いや、まあそっち説はないんですけど、普通にかっこよくて。ああ、なるほど。なんかいろんな、やっぱ僕も男性を、はい、あの見てるんですけど見てきてるんですけど、よしきさんはなんかこの、なんですかね、パーカーのなんか着こなし方とか、もう今みんな靴、ここ靴なんですよ。でも一人だけサンダルでいるとか、そういうなんかその独特な、はい、自分のなんかあると思うんですよ。雰囲気を醸し出すなんかあると思うんですよ。なるほど。なんか清楚感もありますしね。やっぱこう見られてるものと真実全然違いますね。神さん、 NB の良さってなんか感じますか。例えば何でもいいですけど。あー、ニューバランスは、はい、そのシューズが結構種類が多いんですよ。シューズ種類多いんで、多分自分に合うシューズは必ず見つけられるっていうのと、あとは日本人向けに結構作られてて、こうタイトというか、はいはいはい、いう感じなんで、そう僕は合ってて、でまあいろんなシューズがある中で、アップシューズはこれとかレースシューズこれとか、うん、本当に自分の一番これっていうものを一つずつ見つけられてるので、その種類が多いっていうのと、どんどん新しいものも出ていくんですけど、早いイメージでしょ。なんかメーカーってそうだと思うんですけど、そうすると新しいものに慣れていかないといけないんですけど、でもニューバランスの場合は結構その路線は一緒というか、新しいのが出てもなんかすんなりこう移行できるというか、はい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 、そういうとこもいいですし、まあ、あとは僕はニューバランスさんとやってるのは、やっぱり一番最初にプロになった時に契約をしてくれたのが、まあ、ニューバランスだったんで、まあ、そういうところで一緒にやっていこうって、一緒に挑戦していこうっていうふうにやらせてもらってるんで、まあ、そこが一番ですかね。すごいなんか人の良さが伝わる動画になっちゃったんです。いいことじゃん。お前も NB の回し物じゃん。お前も NB の回し物じゃん。今日なんか来てないですよね。この間なんか今日
MC の方っていうチャラのパンカちゃんと着てますよ。僕もちゃんとニューバランス履いてますよ。やべえ、ナイキ独占した。この間だってパンカもかっこよかったっすよ。あー、かわいかったっすね。公式さんが着てて、かわいかった、かわいかった。僕も頼もうかなって思いました。あ、マジで。あれ、わざわざ俺原宿店で自腹で買って、で、結構あれ、まあまあ、あ、結構いいね、当たる当てらって二分割で買おう。でも、すごい、どうでもいいよ。もうええ、もう俺もう聞いてなかった。俺も聞いてなかったもん、途中から二分割めちゃくちゃ買おうと思って、そしたらなんか店員さんがいつも見てますみたいな、はい、ああ、ありがとうございますなって、一括でよろしいですかってなった時に、はい、こう見てますって言われたら二分割はちょっと、ちょっと二分割でプライドがあってね、自分のプライドがね、あってね。なんか最後なんて閉まるやつ、最後ってそうですね。なんかこれ最後にはふさわしくないんだけど、気になるやつがあって、それ行きましょう。あと1週間のポイント練習の回数と、はい、ジョグ、普段のジョグのペース、何分ぐらいで走ってるのか知りたいですね。ポイントは週3ぐらいですかね。2から3です。2から3、はい、で、まあロング系と、まあ、ショートインターバル系と、はいはい、まあ、ベーラン系の時もあるし、あの速いジョックプラス坂、坂走とか、まあ、そんな感じ、まあ、だ週3ぐらいで、普段のジョックは僕のペースとか決めてなくて、距離はでも、まあ、1回1日メイン練習の時は15から20ぐらいの間は走るようにしてて、でサブの方の練習の方はまあ10から12ぐらいという感じで、はい、じゃあ一番上下距離が短くても12キロは最低走る。そうですね、10から12とかですね。よしきさんはそれに関する照らし合わせると、だから短い時は8キロだけ、短くても8キロなんだ。で、まあ、長いロング入れたいなって時は20から24キロやってて、で、俺もそのジョグのペースは決まってないけど、絶対なんか5分以内では、1キロ5分以内では収めたいというか、それ以上になっちゃうとなんか腰が下がって、あのフォームがちょっと崩れるなんかイメージがあるんで。そうですね、僕もどんだけ遅くても平均5分以上いかないですね。やっぱ一番気持ちいいのは4分40から30のペースかなっていうのは。は僕20から30ぐらいが、まあ、永遠にいける。永遠にいける。すごいジョックですね。そこがペース。じゃあ神野くんは4分20から30ぐらいぐらいが気持ちいいですね。気持ちいいジョックってあの僕の中であの存在しないんだ。一番走って楽しいなって感じるのって僕はそのペース。なるほど。でも原監督にこれのペースで決めてるんですか。原監督はもうあの速いジョックをしろって言いますね。ああ、そうなんだ。1週間にゆっくりのジョックは1、2回ですよ。ヒロ4で走ってたらドベですね。クロカンで距離決められるんですよ。クロカンで13キロジャックとか決められるんですけど、ヒロ4で走ってたらドベです。晴れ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 、どうよ晴れ、行け晴れ晴れ。でもなんか、うん、朝練で10キロコースがあって、はいはいはい、そこをあの負けんな負けんな周回でこう帰ってくるっていうのがあるんだけど、はい、それもヒロ4は多分ドベ。あ、だいたいなんかこうみんななんかちょっと各自なんだけれども、ね、競り合うってなんか基本的になんか3分30とかで行き出して、最後3分10とか3分3とかそこめっちゃ青学と一緒です。先頭競り合ったら3分とかぐらいまでやったりしてるやつ。ジョグじゃないやん。でもたった一人だけ毎回4分つられる男がいるんですけど。待って、やだ、なんかもうなんかいいですか。怖いよ。待って、オチじゃないよねこれ。高橋宗司。最後までご視聴ありがとうございました。それでは皆さん、またのご機会にさようなら。高橋宗司だけは毎回飛べる。あいつ絶対絶対こだわってこだわり抜くんだ。あれは毎回飛べですよ。はい、でみんな青学は全員が帰ってきたらストレッチ始まるんですよ。でも宗司さんいつも最後。